ポポルブフ。双子のシパクナ大地。双子の兄弟フンアフプーとイシュバラン系はシパクナーが若者たちを殺したことを聞いてなんとかシパクナーをやっつけようと考えました。そこでエクシダで大きなカニの形を作り、パハックの草で足を作り、カニの甲羅に見えるように赤い石をかぶせ、メアグアン山のふもとに置いておきました。兄弟はシパクナがいる川のそばに行ってシパクナに尋ねました。何をしているのだね。食べ物を探しているのさ。だけど、カニも魚も昨日から見つからないからお腹が減ってたまらないよ。あそこの谷の底に大きなカニが一匹いたよ。でも噛みつくので俺たちには捕まえられなかったよ。そうか。俺と一緒に来てどこにいるか教えてくれないかとシパクナは兄弟に頼みました。嫌だよ、一人で行けばいいよ。大きな山のふもとまで行けば谷底で音がするのが聞こえるからわかるよ。と兄弟は断りましたが、シパクナはへりくだった態度でまた頼みました。ああ、俺をかわいそうに思ってくれよ。一緒に来て教えてくれよ。でも、お前さんは本当にカニを捕まえられるかね。俺たちもうつ伏せになって岩の下に入っていったのだけど、あのカニに噛みつかれたので怖くなったんだ。お前さんは入っていけるかね。兄弟はシパクナーに尋ねました。大丈夫さ、入っていけるさ。とシパクナーは胸を叩いて言いました。兄弟はシパクナーを自分たちが作ったカニを置いておいた谷底へ案内しました。すると谷底にカニが赤い甲羅を見せていました。シパクナーは大喜びで言いました。やあ、素晴らしい。もう口に放り込みたくなったよ。シパクナーは早速うつ伏せになって岩の下に潜りましたが、カニは上の方へ逃げていきました。捕まえたかね。いや、ダメだ。どんどん上の方へ逃げてしまう。今度は上の方から入ってみよう。シパクナーはまた水の中へ入っていきました。そして体がほとんど水の中に入り、足の裏だけしか見えなくなってしまいました。すると山崩れが起こり、シパクナーの上にのしかかってきました。シパクナーは二度と戻ってきませんでした。彼は石になってしまったのです。このようにして、シパクナーはフーナフプーとイシュワラン系によって滅ぼされてしまったのです。